滚滚的身躯加上两个小眼睛，造型超级卡哇伊。这是东京一家面包店为了帮助乌克兰特别推出的云雀面包。东京这家面包店呢，推出这样子非常可爱的圆雀面包，象征着希望，祈求乌克兰早日获得和平。同时，店家也表示将把一部分的所得捐到乌克兰。今あの多くの方々がその戦争であの困っているような状態なので、早く一日も早く平和が訪れて、であのこのパンが春の春分の日に食べる風習のあるパンなので、春が早く訪れて。平和に皆が祝うことができればいいなと思って作りました。业者希望战争早日平息，毕竟再打下去恐怕造成更直接的冲击。看看整家店面包，主原料都是小麦，偏偏俄罗斯和乌克兰是世界小麦出口第一跟第五大国，占整体约三成左右。日本国内食用小麦又有八成都是进口。俄乌情势影响供给，价格势必上涨。四号芝加哥小麦期货价格就创下14年来新高，让业者相当忧心。日本国内ではあまりロシアやウクライナの小麦を使っていないんですけれども、ヨーロッパの方で足りなくなってくれば、その日本の方に送られてくる小麦の量も少なくなってきますし、価格もどんどん上がってきてしまうので、非常にその部分は懸念しています。除了面包外，日本乌龙面原料也是小麦。另外，同样是平民美食，回转寿司不可或缺的海鲜也可能受到冲击。来到游客和老饕最爱的竹地市场，干贝、螃蟹、沙西米、新鲜水产，从国产到进口都有。但日本进口的水产当中，螃蟹有60%以上来自俄罗斯，鲑鱼、鳟鱼也有10%左右。业者担心未来进口恐怕出问题。制裁始まってますよね、いろんな金融機関の方のね、制裁始まってますから、そういったものがストップしちゃえば、やっぱりそういった海産物の品物もね、入ってこなくなる可能性もあるんじゃないかと。ほとんど今までロシア産のものが多かったものに対して、その少ない試合のところのね、海産物を買わなきゃいけないとなると、今度自然とおのずともう値段も上がってくると。食品原物料价格上涨，原油价格也涨。日本专家估算，经济制裁俄罗斯、限制出口及原油涨价，将对日本经济造成约1.5兆日元的损失，约占 GDP 的0.3%。俄乌战争让远在亚洲另一端的日本越来越有感。环宇新闻时讯号日本东京采访报道。请订阅、按赞、分享环宇新闻 YouTube 频道，并且开启小铃铛，及时掌握全球时事与最新趋势。